皆さんこんにちは。 SRNKD 略して SND 知らんけどの時間です。本日の紹介するナイフなんですが、先日、ちょっとね、いろいろありまして、まあ動画を上げさせてもらった時のナイフなんですが、まあまあまたまたキクナイフ、松田菊夫さんの、キクナイフのご紹介なんです。前回ねご紹介させてもらった時にもうねモデル名の方ねご紹介はねしてます。タロンですね。タクティカルナイフ的な、位置づけのナイフかなとは私はね思います。まあ2本ね、私の方は所有してます。でそんなにねさほど寸法とかねあまりね変わってこないかなと思うんで、まあ一緒にね紹介させてもらおうかなと思ってます。1本目がこちらの、タロンですね。サイズ感はこんな感じですね。コンパクトなナイフですね。まあコンパクトなナイフなんですけども、人差し指ねここのねリングにねはめ込んで、握るようにねなってます。なので、まあさほどね小さいって感じはねしませんね。でまあ私の手ね小さいんですけどねちょっと参考にはならないんですが、大きな方はちょっとまあちょっと窮屈感は感じますけど、小指がね落ちたとしてもナイフ的な機能的には別にね支障はないかなとは思います。まあ私は全部ねここでね包めるような形になってますけども、こんな感じですね。でもう一本がこちらのナイフ、ちょっとねこれね形状がねちょっと違うんですよね。シースのね上をね切られてるような感じなんで、ちょっと開けたりとかね抜いたりとか入れたりするとちょっとコツ若干ねいるかもしれないです。まあ、こんな感じですね。こちらの方はね、ハンドル材が、ちょっとデザインがね違いますね。まあ私が見る限りではこちらの方がねどちらかというとタクティカルナイフっぽい感じのね、まあハンドル材かな、ハンドル材というかハンドルのねモデルかなと思いますね。形状かなと思います。で刃の方はねフラットグラインドでした。この間ねちょっとフラットかフォローがちょっとね、どうかなとは言うてたんですけども、フラットグラインドでねなってますね。で片刃っていうんですかね、こちらの方は、まあフラットになってますね。ちょっとね若干ねちょっと削りはこう入ってるんですけども、こちらの方で刃付けがねされてるような感じですね。でそれと、両方ともなんですが、ここの、返しのところね返しのところも、刃がねついてます。なのでちょっと触ったりとかねするのはねちょっと危険なんで、注意は必要です。でそれと、このねこのナイフのね向き方はね非常にちょっと怖いですよね。ここねもうここからねもうね抜いてここでまあね
あの指が残ってたりとするとここでもうスパッと切ったりとかするんで、注意は必要かなと思いますね。このシースのね、あの形状というのは、ね、ちょっと怖いかなと思うんで注意は必要ですね。まあ2つ見てみるともうほとんど変わらないですね。でただ、前回もちょっとね言うてたんですが、ここのね、あの峰のところのところ、ここですね、ここがねちょっとね、デザイン的には削られてます。こちらの方がねちょっとシャープなね感じにね見えますよね、これだけでもね。はい、でここはね、あのGピングはジンピングですね、ジンピングの方はこちらはちょっと大きめのねジンピング取られてるんですよね。はい、でこちらが細かいジンピングになってます。で、あの潰れてます、潰れてます、なんでやねって感じですね。まあ社内ですけどね、まあ知らない方はね、前回の動画ちょっと見てください。まあまあ両方ともね、私ね、あのデザインがねやっぱりね好きなんでね、あの傷がいっててもね、あの愛着はねあります。はい、こんな感じですね。ほんであのね、見た感じからするとこちらの方がね若干ね、あのハーツの方がねあるような感じはするんです。ちょっとね後でね、あの見てみますね。で、鋼材の方なんですけども、こちらとこちらなんですが、こちらにはね、わかりますかね、 D2 とね D2 鋼ですね、工具鋼とか言われますけどね、 D2 鋼というのがね使われてます。で、キクさんのねマークがね横にね入ってますね。はい、ちょっと見えにくいですかね、こんな感じですね。ちょっとこれやったらね見やすいですね、こんな感じで。こちらの方はキクさんのキクマークのみになってます。あのね、ちょっと、古いナイフというかオールのナイフっていうのはちょっと知らんねんけど、あの当初ね、これね、書かれてなかったモデルって結構あるんです。で、おそらくなんですけども、D2 鋼かなと思います。D2 鋼かなと思いますね。知らんねんけど。はい。ちょっとね、厚みの方をね、見てみますね。まず最初にこちらの方のね、松笠削りされてるね、方からちょっと見てみます。厚みは3.79 3.77 3.77 ね、まあ 3.7、3.8 ぐらいの厚みになってますね。はい、でこちらが4.56 4.61 ですね、 4.5 ぐらいですね。なのでやはりね、ちょっとね、あの見た目通りですね、ちょっとこちらの方がね、やはり厚いですね、厚さはね。でそれと、ちょっとね、まあ、簡単にね、もうこれからちょっと測っていきたいなと思うんで、まあまあいろんなね場面でね、あの計測器みたいなね、私ね自作してたんですけども、出したり出さへんかったりします。今回はねこれでねちょっとね測っていこうかなと思ってます。約ね、18センチ180ミリあります。
180mm、ね、180mm がねありますね。約ですね。まあでもまあまあまあちゃんと測ったら、178ぐらいかな、178ぐらいになるかもしれないですね。はい。で、刃付けはハンドルのね下端の方でね、測られてるかなと思うんで、まあこれで直線でね行くと、105、10センチ5ミリ、105ですね、105ミリになります。で、こちらのもう一つの、タロンの方ですね。が、これでいくと176ぐらいですね。176、約176ぐらいになってます。で、刃付けの方は、刃付け、刃長ですね、ごめんなさい、刃長は、うん、まあ、これも105か106ぐらいですね。大体同じで、すみません、ちょっとねさっきね言うの忘れてました。刃付けの方はここになるんで、ここですね、ここになるんでね、どうやろう、約82ぐらいですね。82ぐらいになってます。はい。で、こちらの方の刃付けの方は ここからね、これもだいたい82ぐらいですね、約ね、80ぐらいかな、こっちはね、80ぐらいになってるかもしれないです。はい。ちょっと若干ね、長さはね、ちょっと若干違います。まあ、大体ね、何ミリかの違いぐらいでなるんでね。で、それと、次に、重量の方ね、重さの方、ちょっと測りたいなと思います。重量の方は、こちらの松笠削りの方のタロンからですね、114グラムで、シースを入れると194ですね。まあコンパクトナイフですね。で、こちらのタクティカルナイフっぽいのは126、ちょっと鋼材がね分厚い分ね、ちょっと重量がね増しますけども、全然ね軽い方ですね、126で、シースを入れると180グラムですね、なってます。はい。まあこんな感じの、まあタクティカルナイフっぽいタロンなんですけども、やはりね、これがね、私はちょっとね気になって仕方ないですよね、この傷がね。仕方ないんだけどね、でもまあナイフ的にはね、すごくねいいナイフ、かっこいいナイフかなと思います。で、ちょっと若干ね、ちょっとずつデザインがちょっと変わってるんで、まあ、コレクションとしてね、ちょっと残していきたいなと思います。で、またね、こちらのナイフに関してはね、またキクさんとね、ちょっと相談させてもらって、ちょっとね、どういう風な仕上げになるか、わからないですけど、ちょっとまあね、作刀がね、いろいろと、お忙しい方なんでね、ちょっとだいぶと時間はかかるかもしれないですけど、まあね、これをね、私はね、これでは売れないんでね、売るにしてもね、買われる方はやっぱりね、かわいそうかなと思うんで、
できたら違うね、ちょっとデザイン的にまたキクさんのね、息吹を吹き込んでもらうというのかな、ちょっとねまたねそういったナイフに、ね、仕上がったらまたねこちらの方もね紹介していきたいなと思います。ありがとうございます。今日はね、オールドナイフ、これもね10年もっと前かわからへんけど、10年以上前のね、ナイフのね、紹介になります。またね最近ね、なかなか良いねナイフ、私のね気に入ったねオールドナイフっぽいものがね手に入ったので、そちらの方もね随時ね、アップしていきたいと思いますので、またよろしくお願いいたします。今日はねこんなところで失礼いたします。ありがとうございました。本日も最後まで見てくれてありがとうございます。それではまたお会いしましょう。知らんけど。